していますけど、なんだか同時にワクワクしてるって言いますか。うんうん、アミもそんな感じかも。兄ちゃんくん、今日も一つよろしく頼むよ。あり、どうかしたの兄ちゃん。ねえリッコ、今日なんだけど先にみんなを連れて会場に入っておいてもらっていい？イオリはどうするの？私はプロデューサーと少し話があるから、その後にすぐに行くわ。まあ、もしかしてそれは私たちがお邪魔虫ってこと？違うわよ、変な勘違いしてる暇があるならとっとと行ってちょうだい。はいはい、それじゃあプロデューサーイオリをちゃんと連れてきてくださいね。それじゃあ私たちも行きましょうか。私今日は変な遠慮とかしないんだから。イオリちゃんの方が立場が上なんだから。
これでいいじゃない。笑ってるんだから文句言われる筋合いはないわ。そうなのよ。ほら早く会場に行くわよ。フェスの前にあいつに文句言ってやるんだから。ほらグズグズしないで、とっとと行くわよ。イオリとのミーティングはうまくいきました？イオリならフェスの前に一言言ってやるわとか言い残してどっかに行ったままだよ。でもなんだかイオリちゃんの雰囲気が昔に戻ったような感じでしたよ。やっぱそうだよね。ミオリンの顔めっちゃ光ってた気がするよ。見つけたぜ。ちょっとあんたに言っておきたいことが。トーマくん見っけ。もうフェスの前にクラクラして迷子になったらどうするのさ。何より俺たちの可愛いエンジェルちゃんたちに見つかったら身動きが取れなくなるよ。違う、俺はただ自分のところのアイドルは責任持って管理しろって念を押したかったんだよ。それはとにかくああいう危険な生き物はちゃんと鎖に繋いどけ。わかったな。なあちょっと待ってよトーマくん。どうしたのかな。おっと失礼。それじゃお互いにベストを尽くしましょうね。じゃあ。ちゃんと教育の効果はあったみたいね。そのうち分かるんじゃないかしら。はい、みんな久しぶりにいい顔してるわ。プロデューサー、イオリに一体どんな魔法をかけたんです？1